はい、こんにちは、まえチャンネル前原です。はい、今日はこちらですね、うん、デラックスマシンフーディーニ&フーディーニゴーストアイコンです。2016年1月23日本日発売のマシンフーディーニ&フーディーニゴーストアイコンセットでございますね。はい、こちらは、スペクターのバイクだね。うん、でこれがなんか展開してスペクターが着れるようになるっていうですね、うん、テレビ本編にはまだ出てきてないんだけど、うん、こういう感じになる。ちょっとかっこいいよね。うん、楽しみですね。うん、あとフーディーニゴーストアイコンが入っておりますね。はい、はい、じゃあ早速開けていきましょう。はい、よいしょ。どりゃフーディーニゴーストアイコンだね。アイコン、よいしょ。じゃあ組み立てていきましょう。はい、こちらがマシンフーディーですね。はい、すごいかっこいいバイクだね。そうだね。うん、ここに金も入ってるしね。うん、すごいかっこいい。はい、上から見るとこんな感じで、いやいや後ろにハンドルがついてますね。そうだね。うん、大きめのバイクですね。うん、はい、マシンゴーストライカーと比べてみるとこんな感じですね。はい、こっちの方が大きいね。うん、うん、でマシンゴーストライカーの方はちょっとオフロードだけど、うん、こっちはどっちかっていうとスポーツタイプなのかな。そうだね。反対側の下にスタンドがついてますね。はい、これを立たせることで一応自立させることはできますね。はい、スペクターを乗せてみました。こんな感じだね。はい、うん、うん、かっこいいけど、うん、ちょっときついかなって感じだね。手をですね、まっすぐ伸ばして乗せようとするとこのスペクターのマスクが取れちゃうこの辺が干渉しちゃって腕のあたり、はい、ちょっと自由が効かないかな、うん、はい、そしてこちらがフーディーニゴーストアイコンですね。そうだね。はい、上にフーディーニと書いてありますね。はい、で13番だね。うん、ではボタンを押してってもらえますか。はい、はい、よいしょ。はい、ドバイ。ではゴーストドライバーで音声確認してみましょう。はい、フーディーニマジいいじゃん。すげえマジシャンだってね。はい、では必殺技。はい、はい、そしたらこの仮面ライダースペクターがフーディーニ魂に変身するわけだけど、はい、それやってみましょう。はい、はい、ではまずスペクターを取ってフロントの部分、うん、ここをですねバチコーンと取りますね。はい、そしたらこのバイクがバチコーンと展開しますねバチコーン重いな。真ん中のこの服のところを出して、はい、この服をちょっと上に上げます。はい、あースペクター来たー。まず服を着ます。はい、ヘルメットを展開させて装着、装着と海岸フーディーニマジシャン、すげーマジシャン。ということで完成しましたね。はい、はい、これ新しいね。うん、バイクが軽いくっつくって新しいよ。しかもこのタイヤがなんかねかっこいい。そうだね。うん、バイクのこのテール部分があるので、はい、自立してねこのまま立たせることもできるんですね。うん、はい、こんな感じで自立しますね。うん、いいじゃん。ね、いいよね。うん、このフィギュアが立ってくるのが一番いいよ。そうだね。フーディーニはこれだけじゃなくて、はい、一旦ですねこの体をバチコーンと取ってまたバチコーンでグライダーモードっていうのがありますね。はい、この部分に突起がありますので、はい、このスペクターの足の裏にあるんですね。穴に差し込みますね。はい、こんな感じで登場させることができましたね。はい、まあただしっかりはまるんじゃなくてただ乗っかってるだけだね、これはね。そうだね。うん、でもこれだけでも自立するからいいんじゃない。うん、で今回は顔も動くんだよね。そう、そこがいいとこだよね。初めてじゃないかな、顔がね動かせますね。うん、うん、はい、ということで今回は仮面ライダーゴーストのデラックスマシンフーディーニ&フーディーニゴーストアイコンでした。
はい、ということで今日の動画いかがでしたでしょうか。はい、今日の動画がですね、もしよかったなとか楽しかったなと思った方はぜひ高評価ボタンお願いしますね。はい、はい、そしてチャンネル登録をしていただくと YouTube のチャンネル登録の一覧にマイチャンネルが出てくるようになりますので、最新の動画が見やすくなりますのでぜひチャンネル登録もお願いします。そしてコメントもいただけると大変嬉しいですね。はい、はい、あとマイチャンネルは Twitter、Facebook ページ、Instagram もやってますのでぜひフォローをお願いします。はい、Twitter だとですね、最近ゲームチャンネルでやってる、あのライブ配信とか、はい、あの今日やるかもしれないっていうツイートとかするかもしれない、はい、まあ、するようにします。はい、はいはい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。